ウリドラマ CD 岩飛高校水泳部活動日誌1、とある日常の一コマ。お疲れ、ハル。はい、捕まって。マコト。またタイム伸びたね。タイムには興味がないって言ってるだろ。うん、相変わらずだな。ハルちゃん、マコちゃん。僕もベスト出たんだよ。褒めて褒めて。なぎさ、重い。後ろから抱きつくな。ああ、いいじゃん。ベスト出たのか。よかったな、なぎさ。でも、マコちゃんもベスト出てたよね。最近割と調子がいいんだ。はるか先輩、まこと先輩、なぎさくんは上り調子ですね。ま、ゴーちゃん、三人は調子いいみたいですけど、レイくんが。おかしい、タイムが上がらない。伸び悩んでるのよね。そうなのか。なんでなんでしょうね。練習メニューの量が少ないわけでもないですし。当たり前です。僕に限って怠慢なんてありえません。で、フォームを改良してるのか。ええ、世界水泳の DVD を見たり教本を読んだりして自分のフォームと照らし合わせ、いろいろなところを改良しているんですが。あれ、フォームを変更しているときはタイムは出にくいもの。分かった、そうればいいんだよ。はい。体毛が水の抵抗を生むってなんかのテレビで僕見たよ。ああ、俺もその番組見たよ。それがなんだって言うんですか、なぎさくん。だからレイちゃん、そればいいんだよ。嫌です、断固拒否します。ありえない。レイちゃん、なんで。なんで快諾されると思ってるんですか。はるか先輩、助けてください。なぎさ、やめとけよ。止めないで、はるちゃん。これはレイちゃんのためなんだからね。レイ、諦めろ。はるか先輩。レイちゃん、タイム早くなりたくないの。いや、ですがそれは。レイちゃん、アスリートはそのスポーツの高みを一心に目指すのが正しい姿だと僕思うんだ。だからね。大丈夫、僕に任せてよ。なぎさくん、なぜ僕を掴んでるんですか。僕が綺麗に沿ってあげるね。更衣室に出発。ちょ、なぎさくん、嫌です。話してください。大丈夫大丈夫。何がどう大丈夫なんですか。ツルツルのピッカピカになれるよ。洗剤の CM みたいに言わないでください。自分がそうなるのは嫌です。嫌だ。続、とある日常の一コマ。レイと渚、帰ってこないけど。もう少ししたら帰ってくる。大丈夫かな、レイのやつ。そう、さすがにちょっと気の毒ですね。水の抵抗を少なくするためにきっちり剃るのってオリンピック選手とかでは普通らしいけど、高校生で剃ってる人っているのかな。そうな。あ、お兄ちゃんは剃ってますよ。え？